カネシさんこんにちは、カネシオトで、今日はですね、このオスクロールとアイリスを使って相手の得意状態を強制的に解除しまくっていきたいなと思います。まあ、このオスクロールはね、リーダーにしていると、まあ、この子出した時だけではあるんですけど、相手の強化得意状態解除することができるじゃないですか。これも活用しつつ、アイリスもね、なんか出場5回しておけばですね、コート上のキャラの強化得意状態解除することができるんで、相手が打球効果無効とかあろうがね、まあ、解除することができるわけですよ。超優秀というわけで、この二人で使っていきたいなと思います。あのさっきね、このオスクロール含め今回の3体のおすすめのラケットシューズスロットスキンについて話した動画も出していますんで、ぜひそちらもね、まあ、見ていただけたらなと思うんですけど、今からやっていこうと思います。2分で知りたいことを解説するちょこっと白手にっていうチャンネル作ったんで、よかったら見てね。はい、というわけで1戦目やっていきたいなと思います。相手レート2078で、まあ、タワー始まったばっかりなんで、まあ、2000スタートの人が多いでしょうと。で、相手にアイリスとあと誰がおるんか分からへんけど、とりあえずまあオスクロールは出したらダメですよね。初めから得意状態のキャラなんかね、いないはずなので、まあ、初手はアイリスで行きつつですね。まあ、この子 SS2 回打たなあかんからさ、もうほんま初手から出さなければいけないと。まあ、今回の、まあ、趣旨には結構合ってますよね。ずっとこの子出すことによってって感じやから。5回出せば強制得意状態解除やから。え、これ普通に良くない？まあ得意状態解除のキャラクターってさ、結構他にもおったりするかなと思うんやけど、相手が打球効果無効とか、あとカルロスとかやったらね、地面型ギミックで相手の得意状態解除できたりもするんやけど、まあ地面無効も一緒についていたら解除することができないので、まあそこをいい感じにやっていけたらなと思うんやけど、もう3点取ってしまったよ。で、ここで、まあ相手が SS 打ったら、まあ俺はオスクロに変えるから。あ、ちょっと待って、早っ。ちょっとボレーレで返そうと思ったけど、失敗したわ。はいはい、こっからの、はい、オースクロール出して、強制特状態解除。あ、嫌がっておる。あ、嫌がってないか。オッケーオッケー。これで、シュポーンってやって、はい、解除できましたと。あれ、でもどうやって得点しようかな。この子、初めからスペシャルあるの結構いいよね。よし。まあ、これは GS があれば、まあ、打ってるね。カーブショットのやつですね。で、こっからもう一回解除。普通に凶悪じゃない。まあ、今相手ね、アイリスあれ得意状態ってわけじゃなくて、マッチポイント追い込まれた時になるやつなんでね、これは解除できないんやけどって感じやね。え、めっちゃよくね。まあ、グラスさ、普通に枠空いとったら、このオスクロール一体入れてるだけでさ、相手得意状態になった瞬間にこの子出すだけでさ、じゃんけん最強状態になるからさ、普通によくね。初めからスペシャル打ってるし、まあ、初めのスペシャルそんな得点力ないけどね。ただ俺このカーブ時刻あるから、うえい。いいや、いい感じに刺さったね。入ってくる2戦目やっていきたいなと思います。相手レート2178ちょっと上がってますね。で、アナゼとシャルと、あとアクセラがいるっていう感じになっているんやけど、どうしようかな。アクセラって解除できたっけ？できるやんな、多分。打球効果無効はあるから、それこそ普通の解除じゃ無理やとは思うんやけど、普通に優秀ですね。はいはい。まあ、とりあえず、まあ、この子初手で行こうと思うんやけど、いや、アレスアナゼ、嘘みたいに体力枯らしてくるんよな。なんか、イヤホン繋がったんですけど、なんで？で、まあ、今から、どうしようかな。もう、だって、この子体力ないからさ、もうこれさ、アレス撃たれてさ、次まっすぐボーンって死ぬんちゃう。やっべ。あ、待って、アイでさ、あれ得意状態やからさ、オスクロール出したらいけんじゃね？はい、これで、あ、まあ、そうやんな。サーブの時は使えないのがちょっと難点ではあるけど、まあ、後半になったら絶対得意状態から出してくると思うからさ。まあまあ序盤使えなくてもそんな問題はないと思う。いいね。これでシャル、アナゼ、どっち来たとしても解除できるんじゃね？いいね、いいね。で、これでオスクルで強制解除と、ドカンしていくと。一応まあこの子ね、104レベルにさえしていればカウンター封印もあるので、別にカウンターで体力枯らされまくる心配もないと。で、まあもうすぐ SS が溜まるんで、まあこれでね、SS を打っていってって感じになるからと思います。で、相手ね、まあ一応アレスの分のね、ダメージ量はあるんやけど、あの子得意状態じゃなかったらそんなに体力枯らすことができなかったりはするから、割と耐えてますよね。てかまあ、必中化のやつがね、得意状態中だけやったかなと思いますんで。まあこれでどうにかなってるといいじゃん。で、地味とアイリスの解除の分終わっちゃったな。まあしょうがないですね。で、相手がもうすぐ SS を打つと思うんやけど、一回、後ろ下げーの、で、ボレーして、こっからの、やばい。まあ高いとこスマッシュだって、この子のスピンちゃうわ。スマッシュ結構早かったりするからね。やらかした。結構スマッシュ決まったりもするんやけど、あ、やばい、3-4 やばい。どうしようかな、これ。このまま出しておくしかないよね。これで、あ、そうか。追い詰められたらこの子強くなるから、これでとりあえず、デュースまでは持っていきたい。オンザボレー。あ、結構取られる。オンザボレーいけ。やばい、取られる。やばい、体力ない。いや、必中化ってマジで強いよな。やばすぎる。まあ、今回のね、おい、ナイス。何やったっけ。
あのシーズンエンブレムね、リーグ9に行ったらダメージ必中化で、かつ当たりダメージプラス25ってやつが実装されるかなと思うんやけど、普通にやばいよね、あのダメージが必中化ってしかもダメージは上がるもんな。いや恐ろしすぎるな。いやほんまに今回リーグまだ7とか8の人は急いでリーグ9に行くことをね目指していただけたらなと思います。まっすぐろで、これで後ろ下げの、はい、これドロップしてからので、ここは飛燕スマッシュシャキンってやって取られた。でオンザボレー、あ、ミスったドロップにしてしまってね。はい、これで今度こそボレー、あもう特殊ショットじゃなくなってましたね。はい、いいね、あーいいね、高いとこスマッシュで決めていきましたと。ちょ、あんまり解除活躍できんかったな、次のターンやったな。はい、というわけで3戦目やっていきたいなと思います。どんどんレート上がっていきますね。アイエルト2330で、アイリスとアラゼ、あ、来た、アラゼ。アラゼはもう学習済みやからね。まずは初手はちゃうキャラ使っていく。初手はちゃうキャラ使っていって、もうここはしょうがない。うん、一応青の方がね、特異状態中になったら受けるダメージ、なんか早ない受けるダメージ最大値15にすることができるんで、そこは耐えれるんやけど、必中でもね。さあ、どうする？そのまま来たら、解除！ありがとうございます。で、スペシャルドカンド。まあ、あんま早くないよね。特異状態中じゃなかったらあんま早くないから、そこは難点ではあるけど、いや、アラゼこうやって阻止できんのは結構優秀じゃない？で、俺今回コロコ入れてきたから、スペシャルドカンしてみたり、どうしようかな。これで久しぶり使うねんな。紫ドーンして、こっからのまっすぐ、あえてこっち。あ、瞬間移動できるんだね。なるほど。じゃあ一回スマッシュしてからの、じゃあ一回スマッシュからの、ドカーン。あ、そうか、瞬間移動できんねや。何回同じ会話すんねんな。あ、どうしよっかな、これ。だってもう解除できないアイリスしかおらへんもんな。じゃあ、先に俺は解除されちゃう感じになるのかな。やべ。これ普通に来ない接続員優秀なんやな。これは一回普通に打って、まあ、瞬間移動取られるかしょうがないって空振りましたと。はい、これピンチです。せっかく今回はアラゼをうまいこと仕留めることができたんやけど、ちょっと出し方ミスったな、多分な、これな。俺も瞬間移動できるようにして。うわ、びきしゃー。うわ、エグボレーやん、そんな。瞬間移動できるからこそギリ取れたやつ。ちょ、もう大丈夫？じゃあ、次スピンで打たないとやばいんじゃね？やば、瞬間移動。あ、ギリできるわ。あ、もう終わった、瞬間移動。やばい。いやーいや、普通にスマッシュの速度速くない？ただ私は今追い詰められているんで、この2ポイント感は強く出れる。え、ちょっとラグい。やば、相手 SS 打ってんの見えてしまったぞ、俺は。オッケー、とりあえずね、とりあえず飛燕スマッシュで抜きまして、うわ、どうしよう、時止め使うか悩む。てか、これ強化特異状態解除来てるじゃん、循環。相手な、オンズ飛燕なんよな、次普通に。普通にそれがピンチ。あ、ギリ取った。で、オンズやから抜けましたと、オッケー。ただ俺の最強状態は終わったから、うわ、どうしようかな。一応特殊ショット7打球感はできるんやけど。てか、まあそうか、時止め相手今一回無駄に使ったから、俺の方が一個優勢でいけんじゃね？いいよ、時止めで。ええ、びきしゃ！あ、時止め使えるやんな。焦った今。はい、これは絶対時止めが取ってくれる。オッケーオッケー。で、特殊ショットしたい。オッケー、な、決まったじゃん。決まってない。で、こっからの、こっちに入り、ナイス。飛燕スマッシュはこれがいいですよね。こうやって相手を避けてスマッシュできるのはいいところやけど、普通のスマッシュと比べると若干得点力に乏しいってのが良くないところではあるんやけど、俺って特殊、強制特殊状態解除の循環来た？ちょっと見忘れたな。あれ、来たっぽいな。もうなんか、絶対5回ぐらい出してるもんな。よいしょ。ドロップして、からの、スマッシュ。あ、普通のスマッシュやった。ちょっとラグい。ちょっとラグいでやめて。ラグい。ヒエン。オンザヒエン来んねんで、もうすぐ。そんなん取れねえよ。そんなラグかったら。いや、ほんまにラグ。ほんまにラグいって。なんで？ちょっと戦いにくいぞ。はいはい。こっからの、ちょっとラグいよな。オンザボレーしに行こうと思ったのにさ。これ相手もなんか、あれやんな、ラグクしようとは思ってないよな、多分な、今の失点の仕方とか見てもね。ただ、飛燕星座は警戒しなければいけない。あ、そうか、相手今強いモードか。よいしょ、ドロップしてからの、いや、もう時止め使っちゃうか。お、神ちゃんこれ。あ、全然神ちゃうわ、忘れてた。オンザ飛燕やから、全然取られるんやったわ。ちょっとやばいな。いや、これ勝ちてえな。よいしょ、こっからの、で、これ時止めさ、一回空振ってもさ、なんか消費した扱いになる、マジでやめてほしいねんけど。うわ、今の。やばい、時止めワンチャン。うわ、俺時止め使い切った。これ、ポイントまたがれへんというか、この、使わへんかったらさ、なんか使わんかった判定になれへんの結構痛いねんけど。やば。よいしょ。どうしようかな。いや、これ、飛燕スマッシュでしょ。いや、そっちかー。いや、この打ち方も強いね、普通に。え、やられた。解除とか関係ないのに普通にアイリスミラーに負けた人間みたいな感じになっているんやけど。まあ、こうやってね、解除しまくる。まあ、もう一人をカルロスとか、あとまあ、グラスの解除誰やったかな？ちょ、パッと思いつかへんねんけど。まあ、そんな編成で言ってもね、面白いかなと思いますので、よかったらやってみてください。ということで、また皆さんお会いしましょう。バイバイ。